手が前にこう出てしまう人がの矯正するためのドリルを紹介したいと思います。じゃん、シンプルマスターオンプレーン、名前かっこいいですね。はい。で、僕も結構手が出ちゃうタイプなのでよくこの練習をします。こう実際にここから手が出ないようにしますね。実際に、手が出てしまうとこれごとこう打ってしまいますので、最後までこれが動かないように練習していきましょう。